どうも、ライオンです。今回は、たびたび皆さんからいただくね、この動画をきっかけに13ミッションズを始めてみましたっていうね、声を時々いただくんですけれども、まあそんな始めたばかりのね、とりあえず1個作ってみたけれども、ちょっとここから改造とかね、カスタマイズしてみたいなっていうような人向けに、オプションパーツのおすすめベスト5をね、やっていこうかなと思います。オプションパーツっていうのはだいたい価格帯が440円から660円の、灰色の成型色のね、まあ、武器とか、翼とかいろんなパーツが入っている改造用のパーツなんですけれども、まあいろいろ、まあ、個人的な判断基準でですね、いろんなことに使いやすいものから、改造した感が味わえるとか、なんかキャラクター性みたいなものをちょっと変更できるとか、まあそういったいろんな角度から見て、個人的に選んだ、ベスト5ね、オプションパーツ5000していきたいと思います。それではまずはおすすめオプションパーツ第5位。マルチブースターユニットです。はい。こちら、もうとにかくね、パッと見て目につく巨大な推進装置スラスターね。もうこれがくっついてれば、とにかく速そうだ。すごいスピードで移動しそうだっていうね。もうこのでかいのが、この形が、ね、この存在感がもうその機体の性能を物語ってくれます。はい。つけてる感、ね、改造したぞ感、ね、性能がこうカスタマイズされて変わったぞ感がすごい現れるいいオプションパーツです。はい。で、この巨大なね、スラスター以外にもですね、走行パーツなんかもついてたりとか、ね、こう増加走行なんかのね、表現もできますし、あと便利な、C 型ジョイントのね、ジョイントパーツなんかもちょっとついたりとかしまして、このバラしてね、それぞれのパーツなんかも、こうブロックという感覚でですね、いろいろ遊べます。はい。まあ、あとはですね、まあ、推進装置として使わなくても、これを巨大なね、ビーム砲、大砲みたいな感じで表現するのも全然あれですし、本当にね、いろいろ使い勝手のいいオプションパーツになっております。それでは続いておすすめオプションウェポン、第4位。シエルノバ用オプションウェポン1です。はい、こちら。ちなみにあのオプションパーツって、何々用とかってね書いてる名前のものあるんですけれども、別にその機体専用とかね、その機体にしか付けられないなんてことはありません。だからこの場合シエルノバ以外の機体にも全然持たせることはできます。はい。内容なんですけれども、シエルノバに付属している、銃ね、今この画像にもいますけども、この短い銃にいろんなアタッチメントのパーツがついてですね、ガトリング砲だったりとか、スナイパーライフル風のものだったりとか、いろいろ変化させることができます。そして格闘武器なんですけれども、ロンググリップの先についた、ね、この斧のような形状の、ね、近接武器、なんかバトルアックスみたいな、ね、ハルバードみたいなね、そんな武器を作ることもできますし、あと、いろんな機体に、ね、使い勝手のいい、増加装甲、シールドのようなね、腕に取り付けるポテトよりか、ね、コンパクトなシールドなんかもあったりとかして、これもね、とても使い勝手がいいですし、あとね、区内型の武器なんかもあったりとかして、ね、最近出たスピナティオなんかともね、とても絡めやすいと思います。おすすめの第4位にさせてもらいました。さあ、どんどん行きましょう。おすすめオプションパーツ第3位。カスタマイズウェポンズ戦国兵装。はい。こちらね、これを撮っている段階では、まあ、最新のオプションパーツになるんですけれども、こちらもう見てお分かりの通り、刀であるとか薙刀、ね、それを変更して、ね、十文砂利、そして火縄銃を思わせるようなデザインの、ね、ライフルだったりとか、まあ、とにかくこう和のテイストが一気にその機体に加わる、ね、そういう和の和風の武器を持った SF メーカー、私は大好きです。まあ個人的な趣味で3位にした部分もあるんですけれども、その他にもですね、結構使い勝手のいいパーツが揃っております。はい。あと、なんといっても見逃しがちなのは、この人差し指と中指をピンと伸ばしたこのチョキのようなハンドパーツ。ね。これはもう唯一無二、これにしかついていないものですんでね。こういうね、なんか、まあ平手もいいんですけれども、こういったちょっと違う手をしているっていうのでね、結構その機体の表情を出したりとかいうのもね、とても役立ってくれますんで。はい。あと、なんといっても、うん。刀持ってる SF ロボめっちゃいいよね。はい、かなり個人的な評価で第3位にしちゃいました。さあ、ここからですね、もう1位に同時にいっちゃいます。っていうか、もう同率1位です、これ。はい。まあ、数あるオプションパーツの中で、もうこれが一番よく、そしてこの2つこう付け方し、うん、
まあ、とにかくね、いろんなオプションパーツありますけれども、迷ったらこのどっちかを買っとけば、ね、この2つ押さえておけば間違いはないでしょうというものです。それが、はい、オプションパーツセット1、そしてオプションパーツセット2になります。はい。まあ、ちょっとね、内容的には似通った感じなんですけれども、いろんなところに使えそうな装甲パーツだったりとか、武器パーツだったり、そしてなんといってもですね、豊富なジョイントパーツがたくさんついてくるんですよ。これによって、いろんなオプションパーツだったりとか武器とか、あと別の機体のね、パーツなんかの取り付けとか、そういったカスタマイズの幅がものすごく広がります。まあ、初回特典版のスピナティオのね、戦国仕様にもついてたんですけれども、今はもうついてませんので、このジョイントパーツ手に入れるにはこの2つどちらかを買う必要が出てきますが、これ本当にね、あるとね、いろんなことができます。あ、このパーツとこのパーツはくっつかないなって時でもですね、間にこのジョイントパーツが入ることでですね、あ、これはくっつくじゃんってね、いうことが起こったりとかします。そして、まあ、内容の方なんですけども、さっきも言いましたように、いろんな武器とか装甲パーツとかね、ドレスアップパーツ的なものとかいっぱいついてくるんですけれども、主にオプションパーツセット1の方は、ビーム砲とか大砲、キャノン砲的なものがついていて、オプションパーツセット2の方にはなんだろう、ミサイルランチャーとかミサイル的な武器がいろいろついております。まあ、全体の雰囲気的にはオプションパーツセット1が地球連合風、オプションパーツセット2が、バイロン軍風な感じありますけども、全然、どっちかに偏ることもなく、どっちに何つけても OK な雰囲気であります。はい。あとね、ちょっとこう自分的にこう注目パーツなんですけども、オプションパーツセット2についているこの足首パーツ、足首のところに取り付けるパーツなんですけども、まあ別に足首に限らないんですけども、これがですね、ちょっとまあアルトでもポルタノバでも何でもね、いいんですけども、これがね、足首のところに入るだけでちょっとこう足長になるんですね。この少しのこうシルエットの変更がですね、結構ね決まってくれるんで、まあどっちかを1位にしなければいけないって言われたら、個人的にはオプションパーツセット2かもしれない。そんな感じで、はい、同率1位はこの2つ、オプションパーセット1、オプションパーセット2でした。ちなみに、細かいパーツいろいろ入ってますけども、それをパーツ全紹介している動画ありますんで、リンク出しておきますんで、よかったらそちら見てみてください。はい、そんなわけで、個人的ベスト5紹介してまいりましたけれども、これを撮っている週の週末には、もう新たなオプションパーツが登場します。オプションパーツセット5、マルチウィング、マルチブースターですけれども、これも大注目しております。はい。まあ、デザイン的にはマクシオン軍のみたいな雰囲気ではあるんですけれども、そして、前回のカスタマイズミッション、ね、公式の、ね、作品投稿企画なんですけども、そちらの途中でゲリラミッションというね、なんかレイドボスを倒せみたいなね、イベントがあったんですが、その中のボスがつけていた、ね、推進装置なのかな。うん。これですけれども、まあ、多分これが発売されるや、今日紹介したベスト5の順位は大きく変わるんじゃないかなと思っております。はい。まあ、今日紹介したね、5つ以外にもいろんなオプションパーツあります。よかったらあのサーティミツミッションの公式サイトなんかでね、ラインナップのところから全パーツ見れますんで、今後発売される予定のねものも含めていろいろ見れますんでね、よかったらそれを参考にして、ぜひあなたのねサーティミツミッションズのエグザマックスカスタマイズしてみてください。では今回はこの辺で、また会おうぜ。動画を最後まで見ていただいてありがとうございます。よかったらチャンネル登録をポチッとよろしくお願いします。じゃあまた会おうぜ。超えろ地獄の使者、闇が空を覆う。